カレンから特急電車で瑞鳳に向かいます。カレンの駅です。弁当です。弁の字が日本と違います。値段は60元でした。タイから来る人だもんね。そしてね、金の鉱脈が取れると早速日本政府がこの金の工場をね設けられた、それはね終戦前から戦後の昭和の50年までね一人に取れたと。9分に着きました。9分はここです。9分の狭い商店街が長く続いていました。商店街を抜けると長い下り坂に出てきました。金が取れていた頃の鉱山の入り口です。9分最初の映画館もここにありました。宮崎監督が千と千尋の神隠しのモチーフに使った風景です。